代5000年の草食ドラゴン、言われなき邪竜認定。ちょこっと。ここが水の都セーレンか。邪竜様が世界征服の拠点として支配される町ですね。そんなことせぬから。ならば一撃のもとに瓦礫の山にしてしまわれると。壊しもせぬ。こんなところに長居は無用。さっさと次の目的地へ向かうのじゃ。町から出て行って。今すぐどこかに行ってください。町を守る聖女が霊子の魔力を警戒してテレパシーでお願いしてきとるからの。しかしそんなことを霊子が知ったら一体何をしでかすか。邪竜様に出ていけと、なんたる無礼。死よりも恐ろしい罰を与えてやりましょう。出てって。出てけ。私と戦うつもり？いいよ。あなたたちには絶対負けないんだから。もう分かったからちっとは落ち着いて。バーカ。テレパシーじゃなかったの？さっきからごちゃごちゃうるさいこれが町を守る聖女とやらでしょうか。まずい。邪竜様にバーカバーカとは無礼千番。よほど痛い目に遭いたいようですね。助けて。霊子を怒らせるようなこと言うんでないぞ。ベッドのトカゲさん。はい、アウト。